はい、どうも皆様こんにちは。新日本の揚げポッドキャストの時間がやってまいりました。レイレイシャバルコでございます。待ってました。広瀬和夫プロデュース。やめろ、肩パンやめろ。ソーシャルディスタンス取ってんのに遠距離で来るのやめろ。俺インドで修行したから手が伸びるんだよ。ダルシムかこれ。今日も知らない人休みの。いや、いるよいるよ。見えねえのか。肩パンお前には。それ学校であるいじめのやつだよ。また休みだよ。いるからいるから。はい、広瀬和夫プロデュース、こちらマルコ満喫、もっと新日本のマーケット裏公開をね、内幸い町ホールで、この間やりました。やりましたね。はい、やりました。感動したね。また次回もぜひお願いしたいという、うん、その気持ちを込めたね、ポッドキャストでございますけど。ホールの人にも言われたもん。またやりましょう。ホールの人が決めることではないそうなんだけどね。じゃあ、ただで貸してくれよって言われて。それなんで、下っ端の人だから言われた。じゃあ、純粋な気持ちですね、ホールの方もね。うん、まあ、その落語会の天皇タワーのポッドキャストでございますけども、まずは私がレイレイシャマ。立川こちらです。ちゃんと喋ってね。サインで満喫ですね。はい、我々のプロデューサーがこちら。はい、東京河原版の表紙を飾った三遊亭満喫師匠の隣で収録をしている広瀬和夫です。よろしくお願いします。すごいな。さすがプロデューサーとなると足りないところをちゃんと補ってくれるのがね。ありがたいですよ、こういう存在は。まともに自己紹介もできない人がいるからね。そういう人を選んだのがあなたでしょう。そうなん。でも今日も来ないやつもいるしな。いるから、いるよ。全員集合してるよ。おかしいな。マルコさん全然来ない。おい、俺に来た。俺に来た。こんな目立つやついねえだろ。違うんだよ。難しい話になるといなくなっちゃう人がいるんだよ。確かに。声だけだといなくなる。いや、今日は話題が盛りだくさんなんですけど、どっから言っていいのか分かんないけど、まずは謝罪からですかね。謝罪ちゃんとしなよ。忘れないっすね、広瀬さん。もうなんかね、ずいぶん前の話だし、そうだよね、あの個人的に謝罪を受けてるからもう忘れてました。過去のことになってましたけど。違いますよね。公の謝罪を公に謝罪をしないと、大変に申し訳ございませんでした。私、立川こしら、立川流の真打ちという看板を背負っておきながら、収録をすっぽかすという大失態を犯してしまいました。はい、これについてはもう謝罪のしようもないと、一方的にこれ私が悪いということになっておりますので、このポッドキャストのメンバー、誰に呼ばれようとも一生タダで仕事をすることをここに宣言させていただきたいと思います。いやいや、それやめた方がいいでしょう。いや、ポッドキャストのメンバーですから。あ、そうですよ、うん、広瀬さん、そしてまるこちゃん、うん、そして満喫師匠、そして視聴者の皆さん。いや、それ無理だ。バカなこと言うんじゃねえよ。そうですよね、みんな含めてメンバー、ね、違う、メンバーじゃねえよ。全員で作ってるもん、ね、ただで聞いてるやつは俺メンバーに入れてねえから。いやいや、1円も払ってねえで、ただ聞いてるだけで。いやいや、もうつまんねえからと途中で次の回飛ばしたりするようなやつは俺は許さないよ。白山 TV に変えるようなやつは許さないからね。俺じゃあ白山 TV、 それは許せないな。ねえ、白山 TV の視聴者の皆さんも、ただね、ただ今回ね、はい、こういう事態を招いてしまったっていうので、はいはい、謝ってるだけじゃこれ意味がないわけですよ。なるほど。じゃあお前次やらないように何かしたのかってことになるじゃないですか、はい、なので私ちゃんと考えまして、うん、もう次からはすっぽかさないための、はい、セーフティーネットを用意いたしました。セーフティーネットね。はい、ほう、あの前日に、うん、幅さんから、うん、メールが届くという契約をしまして、本当にした、はい、しました。ちょっと金額の方はちょっと申し上げられないですけども、年額いくらというちょっとサブスクリプションを組みまして、ハバスクというのを契約しまして、はい、収録日の前日にリマインダーのメールが届くと、昨日早速届きました。すごい、よかったよかった、ありがとうございます。昨日届いたんだ。昨日届きました。すごいな。
ちゃんと行くのよって言って。いつも掃除のおばちゃん、掃除のおばちゃんってバカにしてますけどね。そうですよ、ハバスク、略してババスクです。ババスクやめろ。聞いてんだぞ。略されてないし。増えてんじゃねえか、もう。そう、ババスクに僕加入しましたんで。加入した。これで多分大丈夫だと思います。いや、そもそもだから、はい、なんかあのやってたんですか、その。そうなんですよ、収録してたんです。その日だっていうことをすっかり僕忘れてて、で収録をしてたんですよ、別の番組の。それでその時に、その現場にあるカメラがちょっと不具合があって、はい、だったら僕のスマホのカメラ性能いいからこれでやりませんって言ったら、あ、これなら十分だねって言って、でそれを撮影用のカメラにしちゃったんですよ。なるほど。で、あの通知とか全部切らないと撮影中に入ってるじゃないですか、うん、だから全部切ってたから、はい、あの広瀬さんから来るメールも、まる子ちゃんから来るメッセージも一切受け取れず、うんうん、僕たち2人しか呼んでないの、ね、そうなの。あれ、もう一人誰かいましたよね。いや、もう一人から連絡なかったですか。ないです。え、あ、じゃあ電波自体届かよみたいな。いや、お前のな、お前のスマホの電波の問題で、そうなると。それはダメだな。みんな同じところにいたはずなんだけれども。それはダメだよ。じゃあ心配してね、もうまる子ちゃんなんか一番心配してましたよ、うん、大丈夫ですか、そうそうそう、何かあったんじゃないですか。そうそう、何かあったなら連絡できるか、バカと思ってから。おい、逆切れしてるぞ、こいつ。忘れてたくせによ。大変申し訳ございませんでした。なんかあったんだと思ったんでね。だから、そうなんです。電波が繋がらない状況っていうのがおかしいじゃないですか。うん、こんなに IT の、うん。だって、機内モードにしてんだもん。繋がるわけねえ。知らねえよ、そんな状況。だって、この機内モードも分かんねえのか、てめえは。おい、何怒られた、今。それぐらいのことも分かんねえでどうすんだっつってんの。お前連絡すらしてねえだろ。あ、これは機内モードだなと思ったから。嘘つけよ。だったら収録中言ってるよな。機内モードなんじゃないですかって。いや、だろうなと思いながら、アホだなこいつと思ったずーっと見てた。なんじゃあそこはアホだなって言うと広瀬さんにもかかってきちゃうから気をつけてね。広瀬アホだなと思ったら。はっきり言ったんだ。まさか強行突破すると思わなかったね。だから僕はもう本当にお亡くなりになったんだなと思って。惜しい人を亡くした。軽いな。思ってそんな簡単に死なないですよ、僕。そう、よかっただから生きてて。僕強いですから。本当よかった。はあ、もうどこ行っても生きてくるなってくらい強いですから。確かにね、いろんなワクチン打ったから。いろんなワクチン打ってますから。これまでにもで、無事に私ね、はい、1回目の接種を素晴らしい終えてますので。コロナの方ですね、それは。そうです。まさかここでインフルエンザの話したら俺ダメなやつだと思うよ。そうですよ。うん、なんか講座でも言ってましたけど、はい、あのいろんなワクチン打ってるから、うん、もう最強生物になったみたいなこと言ってました。なってますね。え、どんなワクチン打ってきました、今まで。今まで。まずは狂犬病ね。ああ、海外行くときね。狂犬病は何年だっけな、2年で、はい、もうなんか切れちゃうらしいの、抗体みたいなのが。2年だから1年とかで。はい、だからもう行くたんびに打った方がいいよってインドのジョイさんに言われて、インドでジョイさんと俺知り合ってさ。そのジョイさんも手が伸びるんです。すごい。すっげえ偏見ありますよね、インド人に対して。口から火を。いや、違うよ、インド人あんなじゃないよ。と口から火を吐くから気をつけないといけない。違うと思うよ。基本的に後ろからだから、興奮すると前に火を吐くから。基本的に後ろから。インドのジョイさんとは後ろからです。そのヨガハイヤはさ、ヨガハイヤって言っちゃったな。言ってんじゃねえか。気がついてんじゃねえか。いや、でもそういうことなんですね。2年なんですね、狂犬病は。そうそう、2年だか1年だかって言ってて、うん、本当怖いですからね、狂犬病。致死率 100% って話ですからね。そうなんだ、噛まれたらすぐ病院行けって。あ、噛まれてすぐならなんとかなるかもしんないんだけど、でも俺インド行ってさ、インドの言葉も分かんなければ英語もできないから、狂犬病をお医者さんにどう説明したらいいか。難しいですね。うん、パントマイン。そうですね。犬に噛まれた。ドッグ、アイ、レッグ、イートみたいな。噛まれてる。もうそれ以外の単語を知らないから。バイトとかじゃないの。噛まれるじゃなくて。いや、無理なんだよ。それ単語知らねえから。だからそうなると、あ、もうこれダメだなとなるから、もうだから、あの、かかりつけ医があるんで、そこに行くと、今度この国行くんですけどって言うと、あ、じゃあこれ打った方がいいですねってリスト出してくれて、で、じゃ あの1ヶ月後に用意しておきますからって言って、そこでいつも打ってもらっててっていうのをやってたんでね、ワクチンは僕ね、全く抵抗なく。いや、ほんとね、打った方がいいですよ。あ、まだですか。
マルコさん。いや、無理です。県は来ましたよ。そう、県は来てけど、県来てから予約してたんじゃ、このペースで間に合わないですから。僕、県来る前に予約をする裏技を見つけて、役所まで自分のコードを取りに行って、県が来る前に、発行された瞬間に。それで、その仮のコードで予約したんで、このタイミングで僕打ててるだけなんで。それいつ県が送られてくるかも確認したの、その時。自治体が発行しますよっていうのが出た瞬間に僕もそのコードを取りに行きましたね。いやほら予約した日に持ってかないとダメじゃない。そうなんですよ。だから届いてるっていう前提で予約したのね。そうですそうです。素晴らしい。ここまでには届くっていう、すごいのよこれ。意識高いから。いやまだ届いたのはいいんですけど、まだ封筒も開けてないですね。それダメでしょ。いや、まるこちゃんらしい、そういうところが。何にもしないんで、これは。封筒を開けないで中身を出すっていう例のあれか。違う、インドで修行したやつですね。今、話聞いてて気がつきました。そうですね、申し込んで、ちょっと間が空いて打つわけですよね。そう。なんか、封筒開けたらもうすでに打てるものかと。いや、それこそマジックだろ。なんで封筒開けた、あ、今刺さったみたいな。嘘でしょ、そんな。あ、ちょっと仕事暇になったら開けようかなと思って。ああ、今仕事が暇じゃないというね、現れになっておりますよ。この時期にもかかわらず寄席がね、寄席がこう開いてきたらね、打とうかなと思って。いやいや、まだ開けてないです。で、神さんもほら、なんか、ね、なんか体質変わるとか変な電波受信しだすとか言い出すから。あ、でも今もうバリバリ 5G 受け取っちゃって俺。バリバリ 5G だもん俺。変な電波じゃないじゃん、 5G だ。なんか手で電子決済ができるようになるとか言ってますよ。で、俺だって今日 JR 手で入ったの。本当に。本当ですか。本当って本当。本当なわけねえじゃん、そんな。あれでしょ、なんか体に変なの埋め込まれるとかってなんか。あ、チップ埋め込まれる。騒いでますよ。お前早めに埋め込まれたいもん、そんなの。もし本当なんだとしたら、ね、本当手をかざすだけピッて、そう、ああしまったスイカ忘れたとかなくなるじゃん。本当だ。7個でとか言ってもう手かざすだけでいいんだよ。一番便利じゃんよ。できるなんですかこれ。いやだからもうナノ分子のそういうのが開発されればね、はい、へえ。まだできてないんじゃないそんなの。とりあえず打っといた方がいいですかね。それはもう俺は勧めないよ別に。怖い怖いっていう人は別に怖いままで、だってお前以外の全員が打てば大丈夫なんじゃない、もう。なるほど。まあね、でもほらワクチンが足りなくなってきてるじゃないですか、ね、だから、はい、そうなんですか。そうですよ、ニュースとか見てない、ね、ニュースは見ないもんね、マルコちゃんね。ニュース、なんか小池百合子いじめで東京にワクチンをくれないっていう丸川珠代さんの。おお、ちょっとこんなことになってるんですか今。そういう説が。だからほら東京の大規模、うん、大規模接種会場、大手町とかにあるやつあるでしょ、うん、あそこがもうワクチンの供給が間に合わないから、予約を新しく取ってないんだよね。そうなんですよ、ね、僕そこで打ったんですけど、待合室がねすごいいっぱいあったんですよ、うん、でもその待合室全部線引かれてて入れないようになってたんですけど、でもあ多分ここまでの収容を見込んでこの設備にしたんだなっていうのが結構空いてたんで、あひょっとしたら足りないのかなっていうのはなんとなく感じましたけど、予約ができないっていうのを聞いてね、まあ、僕もだからそこだったらすぐできるのかなと思ったら、すでにこうねできなくなってるって。それがだからワクチンが足りないと。だからほら会社とかで受けるやつ、はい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 、あれもなんか止めてるんですよ。そう、うんね、だからで今ファイザーが主流で大規模接種はモデルナ、どっちだったっけな、どっちだか忘れちゃいましたけど、会社でやるやつがモデルナかな。でファイザーがそのうち足りなくなるから、うん、モデルナだったりアストロゼネカになるという可能性もあるということなんですけど、まあ、いずれにしろその絶対量が足りなくなってきているらしく東京の場合なんか、うん、あと横浜でコンセントが抜けててダメな、ね、あるあるですよ ね面白かったですね。麦茶入れてて使えなくなったっていう。知らない麦茶は知らないです。コンセントは聞いたことある。沸騰させた、はい、沸騰した麦茶作ったらしいのよ、はいはいはい、でそれを多分職員のために冷やそうと思ったんだろうね。
それ冷蔵庫に入れたら、はい、その中にワクチンも一緒に入ってて、そんなことあるかよ、麦茶の熱で嘘だよ絶対それは。ニュースで流れてたもんだって。だって麦茶一回あの冷ますでしょ、沸騰させる、冷まさなかったんじゃないの。いやそれはおかしいな、冷まさないで入れちゃったんじゃない。冷まさないで入れる、冷蔵庫に麦茶を入れるなんて言語道断だったんですよ。でもね、それをやっとけって言われて、うんうん、それ指示されたのがマルコだったら絶対冷まさず入れてるよ。あそうだ、ワクチンはさておき麦茶だよ問題は。麦茶なんてのネットのまま入れるもんだろ、冷蔵庫冷やしてくれんだからよ。ネットのまま入れないよバカ野郎。入れるよ。何やってんだこの野郎。入れるよ。何のかおい。おい、なんだこの野郎。まあ、マルコちゃんそこまで行くと満喫師匠引くに引けなくなっちゃうから。そうです、ね、どっかで負けてあげてよ。なんか先輩らしくそういうとこ引かないのなんだよ。お前もおかしいだろ。満喫師匠は、お前もおかしい。満喫師匠はワクチンは打ったんですか。打ってないですね。もう来たんですか。剣は来たの。そう、封筒すら見てない。一緒な、いや見てねえんだよ。来てるでしょ。来てないと思いますよ多分。いやだから、うん、結構タイムラグあるね。自治体によって全然違うんですね。そうなんですよ。そうだから何区かとか何市とかによって違って、だから僕なんかも割と早く来た、だから来てもうすぐ封筒開けて、で封筒開けたの。そうで、ホームページ見ていつから予約できるのかなと思って、で受け取った日はまだ予約開始じゃなかったから、あので6月15日だったんです僕はね、受付開始だから8時半からっていうことだったんで、もう8時半直前からこうパソコンの前でチケットピアでチケット取るような感じ。全く慣れてますよね。全く同じ。でも本当にアクセスが集中しています。アクセスが集中しています。サーバーがね。そう。で45分かかった。あ、取るまで。取るまで。でチケット取りと一緒。あ、そうですよ。もう得意なとこですから。しのすけさんとか取る感じ。慣れてない人は10分ぐらいで諦めちゃいますから。そうだね。あれね。そうだね、いやしかもね、僕がやった時って、うん、あの始まる前は、まだ受け付けていませんっていうメッセージが出る、ね、あこれで8時半過ぎたら、うん、それが出たら本当はおかしいのに、うん、アクセスが集中しますしていますと交互のように、うん、時々まだ開始していませんが出るの、うん、してるの、でそれ見たら諦める人もいるだろうなと思って。あ、なるほどね、そうですね、なんかそういうフェイントがね、あそれで多分つながらなかった場合はパソコンの中のキャッシュを見に行くんですよ、うん、そうすると以前にアクセスした情報が残ってるんでそれが表示されたりとかあるんで、一回キャッシュクリアにすると大丈夫なんですよね。言ったところで多分伝わってねえだろうなと思いますけど。でもいやでもキャッシュをクリアにする、お前が一番分かってないタイプだから。キャッシュって現金のことだよね。そうあの大規模接種会場って、はい、ね、言ったじゃないですか、はい、あれってあの都道府県だ、その自分の住んでる市区町村じゃなくてもあのいい、ね、受けられるんですよ。ですよね。だから僕東京ダメだったら大阪取ろうと思って、あ早い方にしようと思って、あ大阪もあの両方調べましたもん。大変ですよ。でも本当にあの予約開始がいつかは、はい、あのホームページ見ないと分かんないから、まあ予約は開始されてるから大丈夫です。紙で書いてある、いや、うん、あのだからその住んでる住所、ね、はい、そうだね、そこのね、そこのが紙に書いてあるやつよりも繰り上がってたりもするから、それホームページ見て確認しないと、はい、でそれでじゃあいつか自分はいつからなのかっていうのを見て、それでただログインすればいいわけだけじゃなくて、はい、そこからだから自分がどこで予約するかを選ばなきゃいけないんだけど、うん、どこで予約するかによって接種をしてくれる日日時っていうのが割と限定的になってるから、はい、で自分が行ける日で、あの便利なところ。広瀬さん、またマルコちゃんがバカの顔になってるので途中から聞く気がないですよこれ。個人病院とかそんなところでやってくれるんじゃないですか。やってくれる。自転車みたいな。二通りあるね。あの開いてないからわからないと思うけど、あでもな僕の住んでるところと違うから違うかもしれないけど、うん、基本的にやってくれるよ。あの二通りの流れがあって、はい、その接種券が届いたら、僕の場合だったらまあ区ですよね。うん、その区があの指定している大規模あの集団接種会場っていうのがだーっとあって、うん、たくさんあって、はい、でその中のどれかを選ぶ、もしくは、町医者で受け付けてるところ、それはもう個人で直接やる、うんうん、であの僕の近所なんかにもあったりしたんだけど、でも僕はそこじゃなくて集団接種を受ける区の指定の病院を予約したんですけどね、うんうん、
まあいろいろ方法はあるんですよ。でも本当は大規模接種会場がすごく便利だっていう歌い文句だったのに、うん、ワクチンが足りないということとんでもないことになって、特に東京はあれですよね、多分ね、うん、そのオリンピックがあるから、うん、ボランティアとかにも打つんでしょ、あれ。ああ、そうみたいですね、うん、だからその分が必要だとか、うん、でもそのオリンピック関係の人たちに打つ分も東京にカウントされるのかな、あれ。そうなんじゃないですか。そうすると足りな、うん、確かに足りなくなるんですよね。ねえ、俺もオリンピック前にはちょっと打ちたいなと思って、そうそう、だから僕も1回目はギリギリオリンピック前なんだけど、2回目がオリンピックにかかるんですけどねでその大規模接種会場がね、なんか自衛隊ってついてるんですよ、はい、頭に。だから制服着た隊員さんみたいな人がそこでこういろいろ案内とかしてくれて、はい、違うのよ、おはようございますってすごいちゃんと挨拶してくれるのよ、キビキビしてる。そうでこっちもね、なんか背筋がピッと伸びんのね、そういうところって。でおはようございますってこっちも答えたりして。女の人とかいないんですか？いました、いました。自衛隊員いました、いました。みたい、可愛らしいウェーブさんみたいな人がいて、いやいいな。なんかこうね、きちっと律してるところにまた色気があるじゃないですか、ね、でもさすがにこれ連絡先聞くのダメだろうなと思って勤務中です無理無理そうだけど、ほら戦地ではないじゃん、だとしたらねなんかほらね、拳銃とかさ、なんかマシンガンとか担いでる人だったら聞けないけどさマシンガン担いでランボーみたいなまあね、交番でいろいろやらせてくれるね、うん、や, らやめなさいよ、やめなさ い, ういう、ね、自衛隊はないです、違う、警察でしたからねやらせてすごいなひどいな、あり余っちゃったんだからしょうがないじゃんよ思いが有り余っちゃうと、やっぱ交番でも怒っちゃうんでしょうね、そういう勤務中ね、あり得る話ですね、余っちゃう、そうですよ、はい、だってあの奥では何が行われてるか分かんないからね、こっちは、まあ、業務形態はありますでしょうか、ね、何が業務形態だよ何分なのか、いくらなのかそういう商売じゃねえよコスプレでやってんじゃないんですよ、あの人たちは。あ、そうですね、本物なんですよ、ね、ファッション交番ミニスカポリスみたいなどんどん AV みたいになっちゃったから絶対の今作ってんだろうね、だいぶ昔の話になっちゃいましたもう古いですよ、もう昔の話だいぶ古くなっちゃったミニスカポリスなんかいねえって話ですねこの世にありえないものがあったわけですからね、すごいことですよね今やっぱり全裸ポリスです、全裸ポリス何ですか何すかそれ、それもう区別つかないじゃないですか時代が進みますから、制服着てるからかろうじてポリスだって分かるんですか、ミニスカでも全裸ってポリスじゃんさ、全裸は全裸でしょそれ、わいせつ物侵滅で逮捕するとか言って、ね、おめえだっていう逮捕する側がわいせつ物全裸なんだからもう丸腰でしょそんなもん何にも持ってない手帳もないですね何なんだよ今日はこれ、これ何の話してるの今日ワクチンの話、そうです、ワクチンですよ、ね、そういや昔博多でさ、はい、ベロベロに酔っ払って、昔の話ですよ、うん、10月30日にハロウィン、たまたまハロウィンだったんですよ、はい、みんなコスプレ、博多をコスプレして歩いてて、先輩がさベロベロに酔っ払ってさ、千之助だろ、いや、まあそれ名前は一緒に言わないけどとある先輩もへずれげに酔っ払っちゃって博多の街をこう中洲からホテルに帰れなくなっちゃってさ、うん、歩きながら「道が分かんねえな」とか言って、うん、で向こうから来る、そこその釘とか言ってた、いや言ってた一之助じゃねえ、こう向こうからこうね、こう、うん、来た女の人に、うん、警察が来たから聞こうって、もミニスカポリスの格好してる女の子絶対違うだろこれ、警察じゃないよ絶対、警察なの知らないのかお前らとか言って絡んでんだ、それを今思い出した、ね、ミニ
スカポリス本当にいたんだよ。まあ、ハロウィンだとね。酔っ払ってるのと警察だと分かるから。いやいや、絶対違う、絶対違う。絡みたい理由を探しただけだよ。ハロウィンの時期に博多ですもんね。そう。そう、あれですよね。まあまあ、その時はそうですよね。で、一之輔さんもいた。一之輔さんじゃないって。言ってはいないね。言ってはいない。名誉毀損だよ。やりそうだもん。じゃあ円楽一門の誰ですか。いや違うよ、だから違うんだ。このままほっとくと一之助になっちゃう。違う方ですけど、誰かね、とある方、とある先輩、とある先輩が春風亭、すごい可愛い、だから酔い方がすごく可愛い酔い方ですね。あったね、そんなこともそういう話を、まあ、しただけの話で、ねねうん、でもそう考えるともうハロウィンでさ、あんなに騒いでたみたいのも、もう相当過去だよね。そうだよ、ね、ね、去年ってどうだったんですか。去年は軒並み中止だったんですかね。いや、それでね、僕いろんなホテルに泊まるじゃないですか、はいはい、うちがないから、はい、で昼間じゃなくて夜中、うん、僕仕事とかしてるのでコンビニとか行くんですよ。空いてるとこそこしかないから、うん、で繁華街のホテルとかも取ってるとこがあるんで、うん、コンビニ行ったりすると繁華街ね全部閉まってるんですよ、うん、閉まってるのにやったら救急車が来てるんですよ、うん、で僕ね冷蔵庫代わりにコンビニ使うから、うん、ジュース1本買いに行ってなくなったらまたコンビニ行ったりするんですよ、うん、このたんびに救急車止まってて、うん、何かなと思って見てたらビルの上の方から人が運び出されてくるのよ、うん、なんだと思ったらベロベロに酔っ払って、うん、なんかどっかぶつけたかで血まみれになってる人で、うん、すっごいベロベロなんですよ、うん、みんな、うん、でなんでだろうと思って飲めるところがないし、うん、潜りでやってるところが限定されてんでしょうね、うん、だから今までは明日も飲めるし明後日も飲めるから、うん、ある程度余裕を持って飲んでたのが、うん、もう今しか飲めないってなるからみんな過剰に飲みすぎてもう動けなくなっちゃって救急車呼ぶみたいな、店をこう閉めたことによってこういう弊害も起こってるんだと思って。タバコ吸いがよくあるじゃない。あーあるある、うん、今しか吸えないと思うとまとめて吸うのね。そうそうそう、3本ぐらい吸って気持ち悪くなってる、喉が痛くなってさそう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 、あれと同じ心理が働くんだね。そうなんだよ、今のうちだと思うとそうなってる、うん、今しか飲めないってなると。コンビニを冷蔵庫代わりに使うからまた熱い麦茶を冷やしに行ったのかと思った。もう冷えてるから。冷えてるんですね、うん、コンビニコンビニなんで俺さ麦茶のパックだけ買いに行ってんのそれ。まだワクチンダメにしたの。冷蔵庫代わりってのはさ、うん、その使い方は冷蔵庫ある人の使い方ない人のやつだから。すいません、麦茶温めてあれ楽しいですかってコンビニ入ってったらダメですでしょそれ。そもそもホテルに冷蔵庫あるんだから、あるんだからさ。だから犯人は戻るんだ。現場にね、は犯罪を犯してる気持ちはないから俺そこでは。まあ早くずっと開けてください。そうです本当はね。はい、なんでやね、予約を取りたいと思います。はい、まだ、封筒開けてない人ですね。まあそれもいい機会ですので。そんなやついない。いると思う。一人一人いると思う。ね、いいきっかけになったと思います。4人いれば1人ぐらいはそういう人がいるってこと。いますね、いますね。25% 開けてない。まずは封筒を開ける、はい、そしてホームページを見る、ね、そこまで頑張っていきましょう。新日本のポッドキャスト。